Welcome to the Gundam Online. どうも、シルです。今回は、なんだっけ、道軍戦のテキサスコロニーでございます。今回は、高機動ザクですね。入れております。高機動ザク黒。取った取ったぞ。はい、拠点を占領しました。そんなわけで攻撃、いや、あのね、2連発とかはね、ダウンだからね、ロケシューくださいよ。いや、割と出ないんですよ。何度も言いますけど、私はジオン連邦は割と、なんか特性引きがいいんですけど、ジオンはもう全然ダメですから。拠点を占領した。さあ、南来るかな？来るね。君、バズーカが見えているぞ。修理を要請する。修理のたやすい。じっとしていろ。回収優先。まずは回収が先決だ。それでは兵とは呼べんな。ロックしたらバレちゃうでしょうが。びっくり、出待ちされましたね。ダウンが取れるんでね、うまく連射すれば。だからそれをうまく使って、ロケシュがあったら最高なんですけどね。まあ、ただ2機はいらねえよなーっていう、ロケシュ出るまでやるのは。勝ってる。よいしょ。修理は任せておけ。修復して前線へ戻れ。皆待っている。ここに1個あるといいんですけどね。あー、取られたー。この恨み松田まで晴らす。いや、相手の着地硬直が短いっていう、今絶妙のその差で。いやー、 こいつはね、高機動ザクどもちゃんは射程が短いんですよ。なんですけども、3点 F 型を持ってるので、まあ、インファイダーですね。割り切ったプレイができます。格闘はないんですけど。ああ、敵さんたくさん来た。意外と火力出ますって。この武器。おーおーおー、不毛、完全なる不毛なオンライン。かあ、超不毛。超絶不毛。
試合中は基本的にほとんど答えないようにしているので申し訳ないです。できればですね、ツイッターとか連絡はメールであって、なんか質問とかありましたら、ツイッターも返せないことが結構あるんでね、やっぱり、問い合わせからいただくのが一番ですね。そういうやブログコメントとかの方がリアルタイムでやっぱ返すっていうのはこっちの時間いない時もあるので、できればですね優先順位が高い質問がある方はそういう形でやっていただけると嬉しいです。ふぅー敵さん超悪やばーい。戦略兵器を運搬する。あー引っかかんなきゃよかったか。いや、かわし、あえて今逆をついたんですけどね、踏んだんですけどダメでした。そのままスムーズに打ちましたね。余計なことしなきゃ。選択してください。出撃する地点を、出撃する機体を選択し、出撃する地点を選択してください。行くぞ。拠点をいただいた。Yes. Okay. あ、死んだんか。マジか。ギガンちゃん、みんな大好きギガンちゃんです。ここはもう事故って死ぬんですよ。私の性格上どうやっても事故るときは事故るので、高コースじゃなくて、まあ、高コース1機でケンプファーとか突撃を入れるぐらいの方がいいですね。あとはもう中コスト、中低コストで、これ人によるんでしょうけども、私はもう事故上等で突っ込むので、そういう意味では待ち時間なくプレイできるっていうのは非常に大きいですよね。あれ。しゃあない。変なところで見られてしまいました。ちょっと燃やして突っ込ませて、あと何秒？30秒。ガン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 突っ込ませましょうですよ。下は行かないよ。下不毛だもん。シュナイドぐらいでしか行かない。
下死にに行くようなもんだからね。格闘機体以外で。この14道軍戦においては。もう、死にたい人はどうぞみたいな感じです。さあ、これで4は相手。そんな動きでは生き残れんぞ。おい、4いけんじゃねえみたいな。あ、待ってた。出たガンマチ。お前、ガンマチしかしねえのみたいな。お約束ですね。来ないからね、基本的に出てこない。だから空気いらねえよっていうのはあれなんですよね。原因は切れないので、射撃武器がないから。回収優先。まずは回収が先決だ。退避する。指揮官からの指示です。海外いた。ここいないですよ、誰も。いや、4位ケイヌにだったらって思いますけど。やべ、機体がね。さて、いや、私は中央、ああ、これだめ、中央大事だと思ってるんで、道軍戦はね、特に、中行きますけど、これでもかっていうぐらい。大事ですよ、それぐらい中央大事。で、本当はね、もうちょいそれが分かって、4をこういう形で今行けますけど、ずっと4を攻めてくれる人がいると、めっちゃ楽になるんですけどね。4取れば、すげえ便利ですよ。守りが手薄だ。どう期待ですね。期待行きましょう。フリーツですね。潰しましょう、潰しましょうっていう。敵軍戦力ゲージが残り 50% 以下です。拠点制圧完了。はい、4、やば。指揮官からの指示です。戦略兵器を運搬する。補給機が破壊されてしまいました。なぜお前は下に行ったのか。いい風が吹いています。オッケー、敵の本拠点。オッケーよ。しゃーさあ、この差は大きいんじゃないですか。いや、まだけどそんなに減らしてないけどね。言うても、言うてもですよ。もう、みんな見ても間に合わねえから。下で使い捨てて、これを各決まれば終了。
あんなもんなんですよ、本来はね。火力削るとか、だから格闘がおかしいんだって。守る。守れなかった？その程度でハムザ王など論外だ。戦略兵器が破壊されてしまいました。出撃する地点を選択してください。出撃する地点を選択してください。ナイス。行くぞ。前立つなよ。二発とも。めえ。頼むから前立て。前を立たないでくれ。するそう。ケンプは2発とも絶妙なタイミングでブロックされた。もうな、また来た。えれ、おお、椅子型、はい。読み失敗。押していくだろうっていうところを上みたいな感じなんですけど、あ、どこに落ちやがったみたいな感じで失敗しました。ちょっと汚かったね。回収を急ぎましょう。緊急起動する。ね、カックルかな。4取っときたいんだけどな。今のうちに4取って B を行きたいけど、まあ核だけ気をつけつつですね。回収を優先させる。さあ、この間に B を狙う。今回はね、こいつの場合は上 A よりも B ですな。この間に、まあだけど A の方が良かったかな。いやだけどね、結構ね大変ですよ。何榴弾で当てるのは結構大変ですよって意味ですね。あの上に結構なんで、今はちょっと楽であろうってところに、はい、上後ろから撃たれたの、ゴミね。またロックオンされた、どこだ。かぶっちょるよ。かぶっちょるよ。うわ、危ねえ。上がもう一匹、おしゃこや。上がってこいよ。不毛、完全なる不毛オンライン。押してこう。27秒。
今回は銃撃が当たった感じですね、割とね。工作が結構いい働きしたんじゃないですか。それでは兵とは呼べんな。すまんな。こちらに犠牲を出すわけにはいかんのでは。当たっちゃった、当たっちゃっただったんだ。はい、そんな感じでございました。はい、ね、防衛しっかりしてましたね。いや、もう完全にもう身内での潰し合いですね。いけるんですよ、割とね。この銃撃2機は機動力があるので、結構今ってジョンの同軍と戦の場合は特にそうなんですけど、マークが甘いんですよ、本拠地の。それは私がやってもそうなんですけど、なのでガンガン案外いけるんです。ただ B、 ちょっと B 届かなかったな。 A はいけるんです、結構ね。それで、案外入れてます。本日はすごく敵コロが多いんですけど、案外入れてますね、銃撃のそのなんだ、シュナイダーで。それは、割と死にまくっても、チャンス、ケンファーとかって一気じゃないですか。540秒っていう長い時間なので、ここだっていう時に行かなきゃいけないんですけど、中コストで220秒なんで、それだけですね、行くチャンスの時に割と、復活できて、要は、ストックがあったりするんですよ。だそういう時に行けたりするっていうですね、割とですね、だから中コストで機動力持ってるのは重要だなぁと感じる、今日このことです。それでは最後まで見てくれてありがとうございました。シルビでした。